はい。ということで、新コーナーです。はい、石平おすすめの一冊、今回は。今回はですね、漫画特集ということで、漫画家さんの本を持ってきました。はい、これ。お読者を呼んだ。あの人ですよね。あの、牛尾と虎の。牛尾と虎。カラクリサーカス。はいはい。今は、総合亭壊すべしの。はいはい。なんだっけ、名前。藤田和弘さん。ああ、そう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 。藤田さんは、実はね、藤田さんのアシスタントって、次々とプロデビューしてるんですよ。すごい。一本立ちしてんの。金色のガッシュの人とかさ。ああ、へえ。もう何人も自分のとこから生まれてきて、その秘密はどこにあるのっていうことを、ライターの人が突っ込んでいったの。ええー、面白い。で、藤田さんは、さすがだね、うん。事務所の壁に、無言禁止って書いてあるんだって。死後禁止じゃなくて、無言禁止。そう。要するに、みんなでどんどん喋ろうと。うん、で、自分はこの映画が面白いと思ったら、その話をしようと。ええー、面白い。で、お互いに、どこが面白いんだっていうことを、理由をちゃんと説明して話さないといけない。それ僕らが普段番組でやってるようなことですね。そう。で、これは本当にいいんだよ。うん、要するに自分の作品をさ、漫画を描くと編集者にいろんなこと言われるわけじゃない。ズタボロになるでしょ、はいはい。でもその一歩前として自分のセンスで選んだ映画をこれが面白いんですって言って、それをみんなで話し合うとどう、うん、自分の作品ではないけれど、ズタボロに言われる時もあるじゃん。うん、はいはいはい。自分で選んだ映画を。でもそれを受け入れられるようになっていくでしょう。でもそうじゃなくて、ここがいいんですよって話もできる、うんうん。で、相手の言うことも考えないといけないっていうのを、そこにいるアシスタントと藤さんとみんなでやるんだ。確かに。面白い。そうすると、自分で書いた時に客観的に見れるようになっていくじゃないですか。それは力つくわ。それは、楽しみながら。何のためにやるかっていうと、自分と自分の作品、あと自分のセンスと自分の意見、全部を切り離して、きちんと考えられるための、ああ、面白い。働きなんだって。訓練。それ分かってやってるんですか、その。それを分かってやってる。すごい。なので、みんな必ず言わなきゃダメ。これが面白いと思ったら、そこのことに関して徹底的に説明できるぐらいにならないといけない。あ、でもそれ漫画家だけじゃなくて、なんかクリエイターとかクリエイティブな仕事をやろうとか目指してる人は全員必須ですね、それ。そう。みんなね、ほんとちょっと今弱いので、心が。うん、うん。で、どんな風にキャラクターを作るかみたいなことも書いてある。面白い。ストーリーを先に作って、キャラクターを当てはめてはダメ。ほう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 。いいキャラクターがいた上で生きるストーリーを作らないといけない。ああ、やっぱりそこなんだ。そう、少年漫画はね。うん。なんてことをね、延々と書いてある。へえ、めちゃくちゃ了承ですね、それ。そうだよ。タイトルは作品のテーマになるので、必ず最初のうちにきちんと考えてつける。おぉ。書いてある。よくさ、この音ラジでは小説家になろう系の話が多いじゃないですか。うん、そのためには実はね、漫画家、音楽家、脚本家、俳優の、それぞれなろうのこういう本を読むと本当に役に立ちます。あ、そういうのは役立つんだ。役に立つ。画家の場合、自分のテーマどこで見つけるかとか、描き方とか、人と違うことをしないとダメじゃない、うん、画家って。誰かの真似をしたらもう二番煎じだから、うん。漫画家の場合も、ほら、編集者との対応の仕方を最初に出てくるわけじゃん、うんうん、で、脚本家なんかもそうなんだよね。あ、じゃあ、あれですね。それだから小説家になろう本、うん、脚本家になろう本とかは、いいんですね、全然読んで。いい。いや、漫画家になろう本もいいし、それ以外もそうよ。監督になろう本でも、音楽家になろう本でも。だから読んじゃいけないのは、成功者になろう本ですね。そうです。あれは本当にダメな人が成功してない人が書いてるから。それぞれ、こっち系のなろう本は、みんな成功した人が書いてるから、ね。はい。こっち系のなろう本は大丈夫ですね。そう。はい、なのでそれがすいません、言いたかった。藤田さんのこれは本当におすすめです。うん、今漫画を書いてる人、小説を書きたいなと思ってる人には、素晴らしい本ですよ。うんこれちなみにすみません、読めばいいって話でしょうけど、その、うん、ライターの方が突撃して書いてるってありますけど、うん、なんかイメージとしては、その、渋谷陽一さんが、鈴木さんとか宮崎さんに書いたような、ああいう感じ。そう。ああ、読みやすそうですね。いや、渋谷さんも面白いもんね。ねえ。渋谷さんのスタジオジブリ本は素晴らしいよね。ねえ、面白いですよね、うん、めちゃくちゃね。ということで、今回のおすすめは、はい、読者は読むな。漫画家になりたいやつだけ読めという、藤田和弘さんの本です。小学館に書かれています。はい。ありがとうございます。
それではおやすみなさい。はい、おやすみなさい。